割れてる。モニターの画面が割られている。おい、さっきまで何ともなかったよな。そうか。誰のモニターかな。どうなってるんだ。モニターの裏を見る。モニターの裏の写真は剥がされている。誰かの写真が貼ってあった後だ。三島さん、モニターを破壊した犯人見てない？申し訳ありません、見ていませんね。そういえば宋さんの姿を見てないですよね。またあいつか。何が目的なんだ、クソが。アトラクションを探すか宋を探すか、どうする、サラちゃん。私は宋を探す。あの人を野放しにしてはいけない気がします。そうだね、やれやれ、手錠でもつけて捕らえておきたいね。あの、皆さんはアトラクションの方、私が宋さんを探します。貴様が信用できるとでも思っているのか。カンナはまっすぐと私の目を見た。カンナは嫌われて当然です。でもせめて宋さんを見張ります。信じてください。ダメだカンナ、一人であんな奴に近づくんじゃねえ。私の責任なんです。カンナはソウと手を組んでいた。いや、利用されてただけかもしれない。私も一緒に行く。ダメだ、私も行く。サラ、カンナだけではまたソウに利用されるだけだ。 おい、そんな言い方は。信じてくれないんですか。やめなさいよ、あんたたち。え、誘拐犯の目論見通りにギスギスしちゃってさ、バカじゃないの。あんたたちを見てると姉妹喧嘩みたいに見えて嫌なのよ。いいから形だけでも仲直りしなさい。気持ちなんかね、後からついてくんのよ。仲直り形だけでも。私は何をやってるんだろう。誰かが悪いわけでもないのに、まるでジョーが死んだ理由をカンナやソウさんに押し付けているみたいだ。私は冷静じゃなかった。私たちはみんな被害者だ。投票を強要されて大切な人を失った。ジョーの運命は身の代カードを引いた時から変わらなかった。カンナのせいじゃない。すまないカンナ、仲直りしてくれないか。サラさん、よく言ったぜサラ。それに本当にムカつくのはあのニット帽だ。カンナも利用されてただけなんだろう。過度に責任を感じるなよな。違うんです、カンナは天秤にかけたんです。天秤？カイさんは誘拐犯側と接触があると言っていました。でも賢者カードを引いて犠牲に。きっとメインゲームの内容までは知らなかったんです。でもソウさんはメインゲームの内容を知っていました。何？メインゲームの前、ソウさんと一緒に休憩してた時です。私は戸棚の中に一枚の光るカードを見つけました。これは身の代、身代わり。捨てた方がいいよ。これはそのカードの所持を誰かに知られたら死ぬとでも書いてあった。安心して、それはダミールールだから。え、誘拐犯はね、一人につき一枚そのカードを配りたいみたい。とにかくそれは危ないカードなんだ。僕を信じてそれを貸して。私は宋さんに身の代カードを、そして宋さんは平民のカードを私に教えてくれたんです。これから行われるメインゲームのこと、そして生き残るための作戦を。全てが宋さんの説明通りでした。だからカンナはカイさんよりも宋さんを残すべきだと考えました。そうだったのか。カンナは宋さんにただ利用されていたわけじゃなかった。
ダミールールか。証明できないけどね。いえ、カイさんのパソコンが置いてあったあの隠し部屋で、ソウさんがナオさんに頭を殴られて気絶していた時、机の下であのカードを見つけました。そうだ、あれは身の代のカードだった。もしソウさんのカードだとしたら、私に見られた以上死んでいなきゃおかしいです。つまりダミールールは本当なんです。いや、なんかちょっと不思議だわ。あの陰キャが殴られたのは、陰キャとそこのバケツ女が休憩する前だにゃ。順序がおかしくないかわん。バケツ女、身の代カードを手にした順序、ソウが先に手にした、カンナが先に手にした。いや違う、銀の言う通りだ。ソウさんが殴られたのは、カンナが身の代カードを渡す前なんだ。もしかすると、まずソウは隠し部屋で殴られ気絶し、その後身の代カードと平民カードを持って休憩する。カンナちゃんが発見できるように身の代カードを置いて、それを手にしたカンナちゃんに、ソウは平民カードとの交換を持ちかけた。まるで恩を売るかのようにね。そんな、完全にあのニット帽がカンナを利用してたってことじゃねえか。それだけじゃないです。身の代カードを最終的に持っていたのはジョーだった。ジョー君にわざと拾わせたかもしれないね。クソが、絶対私がとっちめてやる。行くぞ、全員で探そう。あの、すみません、私もう少しだけ先生とお話しさせてください。え、ああありがとうございます。乱すね。それでね先生。そうですか。怖い。モニターの手前には複雑な割に簡単な機能しかない機械がある。あれ太郎か。ん？ニット帽やん。緑色のニット帽が落ちている。これは、ソウさんの帽子では。ここら辺に潜んでやがるのか。おい、見てみ。右の通路と奥の通路の先に、アトラクションみたいなものが見えるにゃん。見えるか？まさか、ソウさんは一人でこの先に。二人一組じゃないと入れないはずだけど。結局誰かが行ってみるしかねえのかもな。私が行きます。行くのかサラ。止めても無駄そうだね。ならどのアトラクションに行くか考えようか。誰を連れて行くのかも。メモリーダンス、タメ打ちカードバトル、腕相撲ゲーム。腕相撲だったら九太郎連れてった方がいいだろうな。じゃあ順番で、メモリーダンスで。参加人数2人、報酬クリアチップ4、難易度とても難しい。相手の繰り出した踊りを覚え、正しい振り付けを真似するゲーム。3人の人形を倒したらゲームクリア。カンナ、レコ、銀。記憶力の良さそうなやつか。いや、カンナで。木槌カンナ、カンナを操作時断片的に振り付けを記憶する。難易度難しい。やぶさめレコ、レコを操作時振り付けの後半を記憶する。さらにアイコンをタッチすると完全な記憶を思い出す。銀、サラを操作時銀の応援でたまに体力を回復してくれる。さらに銀のアイコンをタッチしても体力を回復してくれる。体力、レコの方が良さそうだな。
いけるぜ。これは私の得意分野だ。大船に乗ったつもりで行けよ、サラ。このアトラクションは任せてください。皆さんは他を頼みます。みんな、そうを見つけたら十分注意するんだ。メモリーダンス開幕。まずは私から。楽しんでこいよ。このロリコンどもめ。メモリーダンスゲーム、ルール説明。相手が繰り出した振り付けを順番通りに記憶し真似しましょう。振り付けは上下右左、体があります。体はキャラクターの体をタッチすることでできます。キャラクターによっては振り付けを記憶してくれます。記憶した振り付けは画面の下側に表示されます。とりあえずやってみる。味方のアイコンをタッチすることでアドバイスを聞けたりしますので、頑張りましょう。左、体、上。体、上、右。左右左右左。左右左右左右。左右左右左上右。体？誰？体下、体下、体左右。上右下、上右下、上上右下、上下、え？うわっ！上右下、上、え、え。あ、合ってるんだ。右に体、上。うわー、もうわかんねえ。もうわかんねえわ。最初だけ覚えよう。ここ一番、完全に振り付けの記憶を思い出してやるぜ。ちょっと選んだ後にそんなこと言われてもな。ここまでか。バトンタッチだ、サラダ。あとは私に任せて遊んでな。かっこいいな。あ、違った。あ、てか出てんじゃん。この時点でわからねえ。順番がまず違うし。
死ぬとか聞いてねえぞ。わかったぜ。やったか。戦いに勝った。メモの力で。やったわ、サラ姉ちゃん。僕たち最高のコンビニャン。この王子様を分け合うニャン。サラ姉ちゃんに2つ、僕に2つわ。お前は応援していただけじゃないか。しかし、ソウさんはいなかったな。ワン、あの陰キャ、小賢しいニャン。あ、2人とも無事だったか。悪いが、ちょっとこっちへ来てくれ。え？寝室でニット帽の野郎が見つかったんだ。やられてる。これはベッドの上にはゴツゴツした木材が乗っている。 おい、これなんだよ。持って振り回すには手頃な大きさだね。まさかこれで。ソウさんは？ソウさんは床に突っ伏している。 この状況同じにゃん。前と頭打たれすぎ。そうだな、そうだけに。大丈夫、息はある。頭についているのは木くずか。この光景はまさにさっき思い出した光景と同じだ。ソウさんが隠し部屋で殴られたあの時と。うっ、ソウさん。うっ、あのいたた、ひどい気分だ。一体何があったんですか？そんなの僕が知りたいよ。ここはどこなんだ？いつの間にこんなところに。あのなあ、ニット帽、てめえを今さら心配するやつなんていねえんだよ。何を企んでやがるんだ。いえ、うわ、ちょっと待、暴力は良くないんじゃない、レコ。ち、何さ、急にひどいよ。ソウさん、誰に殴られましたか？モニターを壊しましたね。今までどこにいたんですか？絶対ずっとここにいたよって言うぞ。これも絶対わからないって言うぞ。わからない。僕は殴られたの？はぁ？じゃあなんで倒れてたんだよ。僕は確か隠し部屋でパソコンを調べてて、それから僕は。何を言ってるんだ？ふざけんなよてめえ。パソコンの話なんだ。メインゲームの前の話じゃねえか。メインゲーム？そうだ、メインゲームまでにパソコンをデータを調べなきゃいけないんだ。でもパスワードが お前さん本格的にどうしまったんだ？とっくに終わったよ、メインゲームなんて。どういうことですか、刑事さん。終わった？すべて？誰か死んだの？え？ソウさんは、ソウは何を言ってるんだ？誰がここにいない、ナオさん？なあ、まさかお前さん、記憶が。それとも、カイさんが？やめろ。やめてくれ。まさか、ジョー君が？やめろ、やめろ。サラさん、嘘だよね。ジョー君が死んだの？なんで？やめろ！さ、サラちゃん、大丈夫？はい、平気です。くそ、あの野郎またくだらねえ嘘つきやがって。やっぱりありゃ、嘘か。当たり前だ。立場が悪いから何にも覚えてないふりをしてんだよ。と言ってもあの様子じゃ話も聞けないね。あの、カンナに任せてもらえませんか？カンナ。かわいい。ソウさんが何を考えてるのか
真意を探ります。可愛い上に地味にでかい。きっと皆さんよりは警戒されないと思うんです。いいね。何言ってんだ、カンナにあいつは教育に悪いっつうか。おまわりさんたちはカンナちゃんを甘く見すぎていた。君は思った以上に強い子かもしれない。おまわりさん。けど利用されないでね、カンナちゃん。悪意を持った大人は想像以上に怖いから。はい。納得いかねえよ、私は。信じよう、レコ。カンナ、これからどうするにゃん。3日もあるんだ。アトラクションを急いで怪我しても無意味だよ。このメダルどう扱うか話し合うのもいいかもしれないね。メダルにゃん。交渉時間。交渉説明。デスアトラクションを終えるとロビーにいる誰かを選び話しかけることでメダルの交換などを交渉することができます。メダルを集めるもよし、交流を深めるもよしです。行動が彼らの運命を左右することがあるかもしれません。マジ？マルチ要素ここで入れてくんの？3人しかいないこの3人の中かい。サラちゃん、試しにこのメダル20枚だけ交換してみない？試しにしては多いな。ノエルだっけ？あの敵さんが言うにはこのメダルは多く集めた方がいいってことだよね。つまり少ないと何があるかわからないってことさ。でもなぜ私と交換なんですか？可愛いからね。いい加減覚えてほしいな。サラ姉ちゃん、メダル欲しいかにゃん。僕こういうお金の交換みたいなのするなって言われてるにゃん。なんかギャンブルみたいで怖いわ。だからサラ姉ちゃんが喜んでくれるなら僕タダであげるにゃん。10枚。交換じゃなくてくれるのか。いい子やん。指導員サラ、レコのことで話が。お前、レコの宝物について心当たりあるか？宝物ですか？ああ、実は景品交換所であのヒゲのおっさんにカウンターのもの以外の景品がないか聞いてみたんだ。どうやら景品には裏メニューがあるようだ。裏メニュー？詳しく聞きたければ交渉のテーブルにつくことだな、指導員サラ。レコさんの宝物と関係が？話し合う。これしかないだろう。それでいい。それでレコのこととは？ああ、実は景品交換所であのヒゲのおっさんにカウンターのもの以外の景品がないか聞いてみたんだ。あっさりと言いやがったぜ。裏メニューがあるとな。裏メニュー？その内容とは？それが宝物だ。レコのマイメダル20枚で買うことができるらしい。宝物？もしかして心が当たりがあるのか、指導員サラ。一番最初の自己紹介で愛用していたものがあると言っていました。確かボンゴか。ボンゴだと？ありえないぞ、指導員サラ。なぜそう思うんですか？レコのバンド名知ってるか？バンド名ですか？思い出す。知っているわけがない。それでも思い出そうとすると頭の隅に何かがつっかえているような気がした。サラ、この雑誌見てくれ。知ってるか？このバンドすげえんだって。かっこよくねえか、この人。レコ。うっ。どうした？スカルナッツ、そんな名前でした。違うな。え、そんなはずは。それは今のバンドだ。昔レコは別のバンドに入っていた。サムライ刃、
伝説のバンドだ。その時のメンバーを紹介しよう。どんなに激しいスコアも連弾する演奏はさながら千手観音のソウルライブ。キーボードのウニ坊主、素人同然のテクを圧倒的な悪魔演出でプラマイゼロにする男プラマイゼロじゃダメじゃん。ベースギターガジョ、やばそうな顔してんな。100年に一人の逸材、天使の歌声から地獄のささやきまで自在に操るカリスマの塊。ギターボーカルレコ、そしてそのバンドのバックを守る守護神ドラム、それがあたしよ。アリソンバンド一緒にやってたんですか。ああ、全然弾けないからズルしてたかな。弾けないのにバンド。数合わせさ、事務所の売り出し方にも売り出し方にもいろいろあってな。さっきも話しただろう、今のレコは変わったと。あんな風に和気あいあいとやれるやつじゃなかったんだ昔はな。俺の知ってるレコは周囲と対立して孤独になっていた。数合わせの人間すら寄ってこないほどにな。尻拭いはいつも俺さ、代わりのメンバーを探してやったり。いつか俺に感謝する日が来る、そう信じて凡人の兄貴として頑張ったんだ。ボンゴをくれてやったのもそんな時期だった。ボンゴ、ただの受け狙いだ。案の定無関心だったよ、何の感情も起きない冷めた目。だがその時俺は気づいたんだ、その冷めた目はレコが俺に向ける視線と全く同じということに。尊敬も見下しもしない、ただただ無関心なのに。ボンゴが宝、笑わせるのよ。買ってみませんか、宝物。なんですって。もし交換所の宝物がボンゴなら、アリスさんがプレゼントしたボンゴかもしれません。レコさんのメダルを20枚集めるんです。私には無理よ、話しかけられないものなら私も協力します。あんたが。はい、私がメダルを集めます。なのでボンゴを買ってレコさんに渡してみてください。いいだろう。お前がそこまで言うなら手伝わせてやろう。いいか、レコのメダル20枚だ。明日のこの時間までに持ってこい。明日の朝までですか。当たり前よ、一日置いたら勇気なんてなくなっちゃうでしょうが。わかりました、持ってきたら必ず渡してくださいね。おう。これで話し合いは終わりだな。ふと私はあることを思い出した。ナオさんはまだあそこにいるんだろうか。三島先生の AI か。様子を見に行こうかな。